どうも、アナです。私はですね、今成田空港の第2ターミナルに来ております。私は、ね、海外から帰国したものでございますので、6日間のちょっと隔離を東横インでしておりまして、それで今からですね、大阪に成田空港ですけれども、ちょっとこちらから帰るという感じになります。というのでね、前回の動画でもお伝えしたんですけれども、ここから公共交通機関は使えないので、レンタカーで帰るというですね、感じになります。ということで、レンタカーはですね、今回トヨタレンタカーさんをですね予約しておりますので、今からそちらの方にちょっと向かいたいと思います。あ、すいません、4時から予約していた小野田と申しますけれども、あ、はい、ありがとうございます。はい、どうも、申します。29番で待ってということです。パラリンピックが始まるということで、結構その関係者というか選手の方々がいらっしゃいますね。あ、でも成田空港あんな風に PCR センターになるんですね。ただ高いですよね。多分3万とかしますよね。3000円とかそんなんじゃないですよね。ということで、でもできてんだ、変わりましたね。というわけで19番、これからはもう私は一人で帰るということなんで、そう、結構だから、ね、今まであんまり意識したことなかったですけど、空港ら辺はこれもし来られる際はちょっと帰国したとかも結構いらっしゃるんで、やっぱり気をつけた方が良さそうですね。やっぱり私みたいに隔離したとか、海外から帰国した人とか、ホテルの隔離が終わった直後の人とかもいるんで、そういったのが気になる方はちょっと空港では気をつけた方がいいかもしれないですね。29番乗り場に来たので、ここで待ってみます。それでね、一応確かね、普通のタクシーもね、使うの禁止だったと思います。それでハイヤーとかね、特別にちゃんとね、帰国者ですよって予約していたやつに関しては問題ないということなので、電車バスとかはもちろんね、今使えない状態なんで、はい、それは29日までですね。私は2週間、ちょっとそこだけは、いやー、なかなか大変ですね。なんで、ね、私の場合、関西なんで、成田空港がでもね、陸が続いてるんで帰れるんですけども、これも前回、多分お話ししたと思うんですけど、沖縄に住んでる方とかはね、物理的に行けないんで、公共交通機関なしでは、飛行機乗れないんで、それで国際線もね、飛んでないんで、ちょっと大変ですね。もうだから沖縄に住んでる方は2週間どっかで隔離して、成田空港近くとか、都内とかでもいいとは思うんですけど、そこから沖縄に帰るという感じなんで、それはちょっと大変だなっていうふうに思いますね。ちょっと今レンタカーのシャトルバス待ちです。はい、帰国してきたのが15日ですからね、めっちゃ成田空港にいましたね、本当にね。ではあっという間でした。もう大人になると、ね、5日間とか6日間とかあっという間に過ぎ去りますね。怖い怖い。気持ちいいですね。はい、というんで、ここが私がお世話になった東横にですね。よし、やってまいりました。私のはどれかだと思います。あ、はい、あ、すいません、小野田で予約してたんですけれども、はい、はい、はい、ということで借りました。はい、ということでこちらですね、ヤリス。では、すいません、大阪まで、はい、お願いします。お、綺麗だ、綺麗だね。あ、それでちょっと今回 ETC カードをですね、持ってくるのを忘れたんで、お借りしました。お借りしましたと言っても有料です。はい。300円とかだったかな。でも多分、現金で払うよりも結果的には安くなるんで、ウィンウィン。一番ね、いいのは、自宅から持ってくるべきだったんですけど、さすがに思いつかなかった。ETC カードが挿入されました。OK。とりあえずは、車に乗り込んだんで、なんだかんだ言ってホテルにずっといたんで、元気が出ますね。ここから大阪駅に仮に行くとしたら、
下道だと13時間、それで有料道路でも、まあ、高速道路でも7時間弱とか。長旅ですね。570キロ。ガソリンはこれ1回入れないといけないよな、でもどっかでというので多分そうだと思います。519キロになってるんで、残念。じゃあ、だからまあノンストップでこっから行くと夜11時なんですね。それでまあ乗り捨て でレンタカー屋がやってないんで、結局はもうどっかで、ね、ちょっとパーキングエリアで仮眠して、まあ、帰らないといけないって感じですね。あの横にいる人とかも多分海外から帰国者っぽいんで、うん、結構多分ね、あのトヨタレンタカーとか今、ね、片道で乗り捨てで来られる人っていうのはかなりいるんじゃないですかね。なんか多分意外と好調なような気がします。それでお値段なんですけども、ちょっと先ほどねお見せしたんですけども、保険とかフルで、まあ、24時間一応借りる、ね、ことにしてます。それでお値段は44,750円、そのうちワンウェイ代が34,000円ぐらいということで、ほとんど、ね、ワンウェイ料金。まあね、この練馬ナンバーのやつをまた、ね、まあ、トヨタがどうやって持ってくるか分かんないんですけども、まあね、もう一回こっから大阪が東京駅に行く人とかね、うまくマッチングすればめっちゃ多分いいと思うんですけど、まあそれぐらいかかると。あのトヨタが一番安かったのは、どこだったっけな、もう一つはレンタカー6万とか7万とかしてたんで、かなりまあ良心的だと思います。トヨタの片道は結構私も過去に利用してたりとかしますんで、活用させてもらってますね。前回それでこちらはですね、片道号で来たことがありまして、ここからセントリアまで実際行ったことあるんですよね。なんでそこまでもう結構遠かったイメージ。静岡県がとにかく長かったですね。さらにね、遠い大阪ということなんで、ゆっくり帰ります。あ、そっか、当たり前だけど高速料金もかかるんだよな。それでもうちょっと安いかなと思って、結構いい値段しますね。15,000円とか。そっか、めちゃめちゃブルジュアな移動ですね。めっちゃ金かかるわ、すごいな。もう家族とかねいれば案外 お得かなと思ったんですけど、やっぱでも基本的にはもうワンウェイ乗り捨てなんて関東関西でしない方がいいっすね。ではもう向かいましょう。よし、ということで小野田大阪に帰ります。とりあえずはもう行けるところまで行こうかと思います。新空港自動車道成田インター、その先新東名高速道路を通るルートです。ドバイとかでも運転した人間なんでちょっとはレベル上がってると思います。ちょっと逆走だけしないように気をつけてた、ほんまに。まもなく左方向です。自動車、あ、日産か、日産レンタカーね。そうっすか、そう、テスラに乗りたい。でもそれはね、2週間の隔離が終わるまで乗れないんで、車も、ね、自分の車であろうと、基本的にはもう家にいろという感じなんで。およそ 300m 先、左方向です。穏やかですよ。ではまず東京ですね。いやでも本当にね、あっという間の6日間でした。長い夢の中で過ごしてたみたいな感じですね。で、本音に乗ったのが本当最近のような、もう6日間も前みたいな感じは全然しないんで。いやー、隔離ね、ホテルで隔離、苦しいとかそんなことはなかったんですけど、まあやっぱでも自由にね、外で人間的に過ごす方がもちろんいいですよね。できればもう避けたいですよね。ということで、まだでも私はコロナの可能性もありますかね。いつね症状が出るか分かんないですからね。2週間、厄介なウイルスですね。まあでもね、トヨタレンタカーをこういったね別に貸してくれるんでありがたいです。本当にトヨタさん、世界のトヨタだけあります。まあ、今回トヨタはねドバイでもお借りしましたし、いやお世話になりました。はい、というのでちょっと今アプローチで聞きたいんですけど、マイ SOS 来ましたね。現在地教えてくれって言われて、
まあ、これはねホテル出ても引き続き位置情報送信っていうのはやらないといけないみたいで、まあ、ちょっと今運転中なんであれなんでできないんで、まあねどっかパーキングエリアあれば泊まります。バッチリ移動中も監視されてます。まあでもレンタカーでねちゃんと帰るって言ったんで伝えてるんで、あこいつ多分運転してんだなっていうことは認識はして、検疫官の方からするとしてくれてるとは思います。よし、じゃあ行きましょう。はい、ということでここは幕張ですよね、多分ね。シャープがあるんで、でかいな。このなんかセミが鳴いてないですね。ジョージアでも鳴いてましたけども、やっぱこう日本の夏って感じしますね。まあ結局私外出るのは8月の30日なんで、もうね夏も終わりって感じなんですけど、その時は。というのでちょっと市川パーキングエリアということで、一般の車止めれるとこあんのかな。はい、それでは市川パーキングエリアになるのかな。すごいね、東京のパーキングエリアとかサービスエリアはすごいちっちゃい、ちっちゃいっていうかなんか大きい、こう裏の方には何かあるんですね。それでまあちょっと遅いかもしれないですけども、まあ、一応こちら、はい、来たのでしておきます。あの待機場所から一定の移動をされちしてますということなんですけど、これはもうでもどうしようもないな。またもしかして検疫所から連絡が来るかもしれないですね。あのやっぱり居場所から離れるとすぐにバレますね。このアプリよくできてると思います。というのであの私の、まあ、知人もあの、ね、関西住んでて東京、まあ、羽田空港で、ね、帰国するときに、まああのまあ、羽田空港から戻ってきたというです、ね、人がコロナ禍で、まあ、いらっしゃって、まあ、その方はあの友人にです、ね、こう東京からあの関西まで送ってもらったみたいなことをです、ね、まあ、おっしゃってて、だからまあ家族とかに、まあ、送ってもらえるのであれば、まあ、送ってもらうっていうのが一番いいと思うんですけど、なかなかまあそれで私もね最初ちょっと白井さんにお願いねしようかなと思ったんですけど、白井さんはあの今日かあの明日かなんかワクチン打つということだったんで、まあ、私はまあ私自身も一応運転はできるんで、まあ、ちょっとそれだったらじゃああれ、ね、あれなんでちょっと自分で運転しましょうということで今回、まあ、レンタカー乗り捨てという形であの移動しているという感じになります。まあ、それであの、ね、トイレとかあの、ね、使っていいんですかってあの検疫官の方に聞いたんですけども、パーキングエリアとかまあねあのやっぱり長い移動なんで行きたくなるとは思うんですけども、一応ですねでも人道的配慮をお願いしますというこんな感じで言われたんで、まあね極力はまあ使わないで、まあ、我慢していこうかなというふうに思いますし、また緊急用に一応トイレとか、まあ、これ使うか分かんないんですけども、一応こんな感じであの買っておきました、うん、トイレということで、というのでまああの位置情報も送ったんでとりあえずは、うん、向かいましょうか。はい、ヨドバシから買ったコーラ、広島コーラもう一本あったんで、ちょっとこれを見なく、すごいね、はい、まあこれから首都高を走って東京を抜けるって感じですね。ではまた向かいましょう。お、チャージがちゃんとありますね。ちょっと緊張ですね。やっぱ交通量とか多くなったり。
おお、1000円上乗せなんだ。むしろおよそ安くなるだけじゃなくて横浜方面です。すごいね。あ、ここら辺は有明になるんですね。マンションがいっぱいですね。はい、ということでレインボーブリッジです。意外と乗ってるとあっという間終わる。明石海峡大橋なのに長いとか。そうなんだ。あそこの近くで PCR 検査受けましたか。渋谷方面です。懐かしい、2ヶ月前。人が難しいね、やっぱり。ちょっと緊張する。ドバイのでも空港ぐらいかな。およそ5キロ先、東名方面です。夏いね、六本木も。グランドハイアット泊まりましたね。渋谷か、でかいね。あれは光なのかわかんないな。はい、ということで、まあ、渋滞ではございますけども、まあ、時間はたっぷりあるんで。ちなみにノンストップで行くと23時41分今日のうちに着くみたいですね。今5時14分、ああすごいな。はい、それでは神奈川県に入りました。というのでちょっと一安心ですけども、残念ながら雨が降ってきましたね。ここら辺までくるとだいぶ運転しやすくなって気持ちいいですね。まあ、ただ静岡県入ればね、そっからが長いんですよね。それでは海老名サービスエリアということで、ここでちょっと休憩するか。はあ、疲れた。まだまだ続きますけど、ハワイで買ったタロイモ、タロのチップス、はい、12ドル、高級品ですね。いいニュース。うん、まま。というので、まあちょっとゆっくり食べます。だから早く行き過ぎてもダメなんですよね。それが一番あれかもしれない。ちょっとずついい感じに朝10時ぐらいに着くような。一応1日借りることにしたんですけども、あの早く着いたらもう早く、もちろん返そうと思ってますし、多分料金も返ってくると思います。前回なんか清算されたんで、お、8時からやって、じゃあ明日の朝8時に、まあね、大阪に着くように行ったらいいんですね。うん、じゃあちょっとずつ休憩しながら向かいます。はい、ちょっとここで休憩。はい。ここまで下がる、楽。はい、ということで、もうちょっと休んでたら真っ暗になりましたね。では今からまた向かいます。残り366キロです。はい、まだまだです。
静岡県に入りました。足柄パーキングエリア、よく高速バスとかで止まるとこです。まあ、まったり行きましょう。静岡もね、いつも素通りするだけなんで、しっかりちょっと見たいんですけどね。富士山周辺のホテルもちょっと泊まってみたいんで、本当はね、休みたいところですけど、全然進んでない。そうやと、松の屋がある、すごいな。そんなところあるんだ。マジ？松県中華食堂、そんなのがあるんだ。松屋うまそうだな。今は浜松市手前です、うん、ということで今20時49分。あ、でもだいたい 40% ぐらい来たかもしれないですね。ということでちょっとここで休憩します。やっぱり夜はちょっとあれですね、昼よりちょっとなんか辛いっすね、うん、視野が狭かったり。まあ、でも車はかなり少ないんで、まあ楽っちゃ楽ですけど、プレミア公開があるんで、それをちょっと休憩がてらに見届けようと思います。ここで見ながら休憩しております。ありがとうございます。トルコに今から入ります。だいぶ昔のように感じますね、うん、自分自身で楽しんでます。はい、ということで無事プレミア公開も終わりまして、まあ、こっからねちょっと行こうかなと思ったんですけども、まあ、ちょっとね、眠気がどうしても出てきて。あと、まあ一応言っとくと、ね、ホテルとかももちろん泊まることはできないんで、まあ別に無理に朝8時にね、梅田着く必要もないんで、うん、まあとりあえずちょっと、仮眠でもして、うん、まあ向かおうかなというふうに思います。ということで、まあ軽く、ちょっと休みます。まあ、プレミア公開も1万人に以上の方にですね、見ていただきましてありがとうございます。いやー、また海外行きたいね。早い。ね、うん、まあ、まだまだ隔離中の身なんで。一応ね、でも、そう、これも言っとくと、隔離中であっても、海外に出国することは、してもいいみたいですね。ユナイテッドの人が言ってましたけど、まあ、乗り継ぎで、こうね、一泊とか二泊とかして、またね、日本出国される方もいますよ、みたいなこと言ってたんで。まあ、それ別にね、2週間待って出国しないといけないとか言うのはないみたいです。うん、もう出国したら、あとは隔離生活はそこで終了って感じです。多分、私はまあ、しばらくは海外行く予定はないですけど、でも行きたくなりますね。はい。ということで、ゆっくり休みます。おはようございます。ということで、まあ、見ていただければわかると思いますけど、日が出ちゃいましたね。ちょっと、寝るつもりが、もう、起きたら、こんな感じでした。朝6時ですね、うん。ということで、だいぶスッキリしたんで、はい、今から、また、この、全然進んでないですけども、静岡から、また、ちょっと運転したいと思います。よく寝れました。ありがとうございます。では今自体はこんな感じですね。はい、よし、じゃあ向かいましょう。まずは名古屋サクッと行きたいですね。今ガソリンが半分ぐらいになってるんで、
どっかで入れないとな。はい、それではここでちょっと一旦ガソリンを入れたいと思います。ということでガソリン代もやっぱりバカにならないですね。まだまだかかりますからね。よっしゃ、向かいましょう。それでは残り2時間ぐらい、175キロ。愛知が入ればかなりなんか関西が近く感じますね。というのでまったり向かっております。日本の道路、高速道路はあれですね、タイヤとかなんかタイヤの中ね、あのゴミみたいなやつとか落ちてないんで、いや綺麗ですねやっぱりね。なんであれでもアメリカ逆も落ちてんだ、不思議で仕方ないな。あれ何なんだろうな、パンクとかしたりするのかな。それをそのまま運転手の方を置いていくっていう感じなのかな、わかんないけど。日本の高速道路はとても綺麗です。じゃあ引き続きまた向かいます。いやーでも長いっすね結構大変ですね、あの東関東と関西間の移動は車でのこれでね、あの渋滞となればかなり負担がかかりますね。新幹線の方はね、飛行機で帰ってたら多分もう自宅にね余裕でその日のうちに帰ったわけですから、いやー遠いっす。というので今滋賀県です。ここまで来ればもうね、あとほんの少しですね、まあ、新快速でも軽く大阪から京都は来れるんで、京都もなまたちょっと行きたいですね。行きたいね、秋ぐらいには行きたいね。およそ600メートル先、分岐を右方向です。 OK です。およそ500メートル先、分岐を右方向です。というので大阪にもう入っております。だんだん交通量増えてきましたね。分岐を右方向です。ふう、やっと着きそう、やっと高速出れそうですね。あ、はい、話す。ということで、もうガソリン入れて返します。ほぼノンストップで行ったら、1
給油なしでも行けたかもしれないですね。こちらお部屋です。あ、すいません、ありがとうございます。よし、サクッといて。ETC カードが挿入されました。有効期限は2024年2月です。あ、すいません、返却です。はい。こちら乗り捨てですね。あ、乗り捨てです。はい。はい、ということで無事返すことができました。お疲れさんですということで、はい、ここからもうね、あの自宅に歩いて帰ろうかと思います。荷物がすごいことだね、2ヶ月間だよ。お、天気つくな。お、天気つくね、よかった。なんかでも臭いなさ、2ヶ月いなかったね、誰も。とりあえず帰ってきた。はい、ということで10時35分、帰ってまいりました。自宅の方に。2ヶ月ぶり。いや、自宅いいっすね。それで、まあ、ね、ホテルで隔離よりも絶対多分自宅の方が、やっぱ、ね、いいと思いますね。落ち着きますし、やっぱ、やれることは増えますね。食べ物もね、増えますし。うん、ということで、とりあえずは、じゃあちょっと、この MySOS の待機場所登録を、から変更してくださいということだったんで、ここでじゃあ今、はい、変更という形で、はい、しました。待機終了日は8月29日ということで、あと7日間。基本的にはもう、私はもうね、この自宅で、まあ、隔離をしないといけないという感じです。やっぱり、まあ、帰ってきたばっかりなんですけど、これがお風呂入って、ちょっとね、まあ、手紙もたくさん来てて、なんか、多分ワクチン接種の、ね、紙とかも来て、多分、その中に、あの中にあるはずなんで、ちょっとそんな探したりとかして、まあ、過ごそうかと思います。家がね、ちょっと臭いみたいなこと言ったんですけど、トイレの、ね、水がね、カラッカラになってて、干からびてて、若干それで、ね、臭くなってたみたいです。だから、水はちゃんと出たんでね、もう一回やったら、多分こっからね、ちょっと匂いは消えるのかな。今、換気中なんで、まあ、1日ぐらいしたら匂い消えるのかなって感じです。それ、妻と娘なんですけども、一応ね、まあ、私の隔離が終わったら、まあ、帰ってくるみたいなことをですね、言ってるので、まだちょっと具体的な日程は決まってないんですけども、うん。まあ、そんな感じになってるんで、まあ、ちょっとそね、またそれで、まあ、合流ね。予定でございます。というので、私、隔離所は少なくともずっと一人ということで、家をきれいにしてですね、妻と娘をですね、ちょっと待っておきたいと思います。ちなみに、めちゃめちゃどうでもいいんですけども、はい、ドクターパッパがなんとね、入ってました。いや、帰国前に入れた記憶は全くないですけど、入れてたみたいですね。ありがたい。キンキンに冷えてるドクターパッパ、ダイエット。うまいね。やっぱドクターパッパがうまい。ちょっとこれからね、ウーバーとかも使えるようになったんで、ちょっと牛丼をね、また食べようかと思ってます。家は人は住まないとダメになりますね。というのはトヨタレンタカーに明細もあったんですけども、 ETC が合計 11,260 円、あとは4,880 円なんで、合計 56,140 円。そこからガソリン代がさらにかかるんで、だいたい6万円ちょっとかかりました。めちゃめちゃかかるね、ということで、今帰国、ね、してレンタカー、ね、借りて大きい移動するとこれぐらいかかるということで、まあ、家族とかならね、まだまだ、ね、ここから割り算割る4とかしたらまだ、ね、お手頃になるかもしれないですけど、いやーすごいね、すごい時代になりましたよ。新幹線とかだとね、もう2万円以下でもう合計で帰ることができたんですけど、今はこのような感じになってます。まあ、それは私は今回は成田空港から帰ったんですけども、まあ、例えばまあ関西のお住まいの方なら、ね、関空から国際便っていうのも、シンガポール航空、エミレーツ航空、ね、KLM とか、エールフランスとか、まあ、ちょくちょく飛んでるので、まあ、そういった経由便でね、帰国したら、まあ、経由便で帰国したらですね、関空からまあ、ね、タクシーとか、関空からハイヤーとか、ね、そういね、家族の車とかで帰ることができるんで、そういった風に ね帰るっていうのもまあいいと思います、うん、それだとこの6万円とか節約できるんで、いや本当ね、隔離、まあ今コロナね、まだ日本も広がってて、なかなか大変な状況なので、ね、こっから多分隔離2週間がなくなるっていうことは、なかなかね、ワクチン接種してたとしてもないのかなっていうふうなところは思いますけども、うん、早く、まあ、亡くなってほしい、まあ、早くこのコロナが、ね、落ち着いて、まあ、亡くなってほ、ね、しいなというふうなことをです、ね、ちょっと思いました。はい、というので、私はまあこれからお風呂入って、ちょっとね、もう一回寝ようかと思います。いやそれでまあ、ね、私は29日まで外出ることはできないので、まあ、基本的にはもう外出ることはできないので、まあ、自宅で動画編集なり、まあ、事務作業なり、ね、そういったところをですね、ちょっとまあほったらかしにしてたところもめちゃめちゃあるんで、
ちょっとあと洗濯もねしないといけないということで、まあ、ちょっとそんな感じで過ごそうかと思います。また多分次の動画は自宅待機動画になってるのかな、うん、多分まあおっさんのね家にいる動画誰が見たいんやって話ですけども、うん、まあ、ちょっとね私もすることないんでちょっとお付き合いいただければですね嬉しいなというふうに思います。ということでちょっと今回はですね、まあねちょっと日本から帰国して、はい、成田空港から、まあ、大阪まで帰ってきたよという動画でございました。ぜひなんか皆さんもなんかね中で、ね、同じような経験された方がいるのであればなんかコメント欄でちょっと自分はこんな感じでしたみたいな感じでちょっとお伝えいただければと思います。ということで、まあ、こんな感じで今回動画を終わりたいと思います。まあ自分で言うのなんですがお疲れ様でした。ありがとうございました。